アイディアで適当にタイ選んだらまさかの大倍か。でもね、冷静に見てほしい。これ遠隔操作の実機プレイなんだよ。音も演出も画面の丸いらかさも店舗で売ってるのと全く一緒。ネット経由なのにタグも遅延もゼロ。むしろ自宅で集中できていいかも。しかも機種がめっちゃ豊富で、あの台もこの台もすぐ選べる。朝からこんな展開になるとは思わなかったけど、本当にリアルだよ。ちなみにあなたなら朝一どの台を選ぶ？